べる？美味しいのあるよ。今日ほら、肉ご飯。美味しそう。よし、食べていいよ。食べな。食べな。どうして食べないの？食欲ないの？あるでしょ。食べていいんだよ。はい、よし。食べ。何食べさせてほしいの？ちょっと待ってて。はい。肉だけ食べてダメだよ。おいしい、おいしい。うまいうまい。はい。食べたら、よし。おいしい。今日は絶対食べさせてもらう日なの？そうなの？ご飯は？おいしい。じゃあ肉ばっかり食べたらなくなっちゃうじゃん。ようやく。じゃあちゃんと食べてね。ね、いっぱい食べるんだよ。食べなさいよ。いいちゃんにご飯やってくるから食べててね。大ちゃんまず食べなさい。やった。食べてなさいよ。全部食べてよ、ちゃんと。また、ご飯食べて。ね、残さない食べるかよ。はい、よし。食べ。はい。はい、食べて。頑張って食べるんだよ。ただいま、大ちゃん。よいしょ。ただいま。こう。食べてた。頑張ってた。ほんと頑張ってたの？肉は食べたの？いいね、肉もらったの。買ったね。鼻ちょうちん出た。いっぱい出たね。ご飯食べな。いいかな。まだ残ってる。おいしい。
もういい？お腹いっぱい。眠いな。残ってるよ。もう今日もさ。なんかすごいね。すごい。ここで騒いでるね。ご飯ね。美味しかったね。よかったね。上の肉美味しかったね。もう食べない。残すのと。残すの。いいね。はい、満足。はい、満足。はい、サービスガル。はい、サービスガル。お腹いっぱいね、もうね。ごちそうさまする。かわいい。